どうも、スマイル社長のデントリペア、スペーシアのドアのへこみのご紹介です。このへこみは、このね、いつも使っているこの道具をガラスとの間に入れましてですね、裏側からゆっくりこう押していきます。ちっちゃいけどね、目立つんですよね。ショッピングセンターで買い物終わって帰ってきたら、こういうへこみをつけられていることがよくあると思います。これはね、裏から押し出してデントリペアという技術で直すことができるのでご安心ください。完成です。見てください。へこみきれいになくなりました。どうもご依頼ありがとうございました。イエーイ。